行きましょうか。でしょう。でしょうね。生の見て3倍ぐらいの。おはよう。もう行かないと。さあ急ぎましょう。あっちです。これなっちゃった。慌てて。はい、今回も始まりました。あの人のオタクを見てみたい。今日はですね、愛知県の厚見区伊良湖の大ヒーローでございます。誰なんでしょうね。楽しみですね。625、こちらですね。じゃあ行きます。よろしくお願いします。本日の、カバンが宮崎まで持ってまいりました。一度増やしして金の袋ですね。だからここで出しちゃダメなの。ダメですね。一般ゴミだ。カメラ撮るんで。最後の。僕は知りませんって感じで言われて。ネルトンベニクルダということで。これ動画だからね。止まってるけど動画だよ。お立ちになられてから。それ俺やってもいいんだけど、こっちも準備万端なんで。もうストーリーでこれ引退だけですよ。あれ引退すればいいの。違う。サカもちゃんとしないと。でも一重がいい。二重はやだ。わかりました。はいブッブー。はいブッブー。一重にも二重にもなる。私それはちょっと違う。違う。ちょっと違う。最後に言ってよ。キモい。キモいやばい。何入れたの？サカも何入れたの？大丈夫です。お預かりします。ありがとうございました。